手田サンキュマールです。いよいよ5月2日春の超ライブ祭りやってまいります。今回は、ケンザサンキュマール、そしてクレバさんの2人の共同プロデュースという形でやる新しいイベントなので、いつもの超ライブに来てる方も、まだ初めてだという方も、みんなにとって新鮮で新しいイベントになるんじゃないかなと思っております。僕自身ももうめちゃくちゃ気合い入れてステージに挑もうと思っているので、もちろん最近 iTunes で配信したばかりのドリームボーイズのデビューも僕のライブ中に控えているので、その辺も全部楽しみながら一日みんなでエンジョイできればいいんじゃないかなと思っております。ということで、続いての人に紹介したいと思います。次はアクロユゼアどうも、アクロです。クレバーさんプロデュース春の超ライブ祭り、俺も出ますんで皆さんよろしくお願いします。OIWM から猿も出るんでね、そっちも皆さんよろしくお願いしますってな感じで、超気合入ってるんでバッチリしたライブかましたいと思います。では次は、クルーズがいます。やっそーやっそー、どうもクルーズです。今回春の超ライブ祭りということで、ゼップダイバーシティすごい会場をね、もう抑えて半端ない規模になってるんで、皆さんさらにアップデートした超ライブをぜひ遊びに来てください。もちろんセットも最初からもうあんな曲をかましたり、あれとあれのコラボレーションだったりね、いろいろこう夢が膨らむと思うんで、みんなそれを想像しながら楽しめたら本当一日充実するんじゃないかなと思うんで、皆さんみんなで楽しみましょう。やっそー、次はサルー。やっそー、やっそー。この度、春の超ライブ祭りに出させていただくことになりましたサルと申します。めちゃくちゃ緊張してるんですけど、なんかちょっとドリームボーイかけるOIWM ちょっとうまくいったらいいなと思って、できることを全力でやろうと思ってますっていう、すごい真面目かってこと言ってますけど、なんだろうな、とりあえずすげえ楽しみっす。だから楽しみにしててください。ということで、次はだっちゃんこと、日高くんことスカイハイにパース、バイバーイ。サルありがとう。スカイハイです。撮ってくれる人いないから自撮りだぜ、寂しいぜ。でも超ライブではたくさんの先輩とか友達とかとおなじみの曲とかめったに聴けない曲とかやろうと思っているので、5月2日ゴールデンウィークゼップダイバーシティ東京で待ってるぜ。次は SON、 ソンちゃんことソーミさん、間違えず的確に紹介するぜ。うわ、春の超ライブ祭り、バトンを受け取ったのはそのみです。皆さんこんにちは。先日のケン君とクレさんのショーストリームを拝見したんですけども、春のキャンペーン中のこのベストアルバムそのみもよろしくお願いします。というわけで、ライブの内容的にヒップホップの要素が結構入ってるっていう風に期待していただいていたので、そういうライブもしつつ、この春のキャンペーン中も SONMI この楽曲もしっかりやりつつ、唯一の女性ということで、まあそうですね、癒しもありつつだけども姉さんパワー炸裂でいきたいと思います。皆さんよろしくお願いします。そんなわけで、私が次に紹介する人というかグループですね、この2人のライブは結構見てるんですけれども、 DJ のジャグリングの上でラップをするというのは結構スリリングなことだと思うんですけれども、そのスリルが興奮に変わる、もうまさにこうライブでしか体験できないようなそういう空間を作り出す2人です。ぜひ本当にライブで体感してほしいです。私のライブもなんですから。というわけで、次のグループを紹介します。スーパーソニックス、どうぞ。ドーン、イエッソー、ダロソー、 DJ イゾー、 We are fucking Super Sonics right here baby。 春の超ライブ祭り2013、 よよよ 5.2 ゴールデンウィーク、
かますぜ。まるでなんか UBG みたいな服をしまっとぜ。よー、こいつはディスじゃない。イエー、ゴールデンウィーク楽しもうぜ。ゼップダイバーシティ東京。よー、俺から次紹介するのは、いつも喋るかね。この勢いじゃねえ、ちょっとね。いやいや、もういいよね。まあまあ、いきなりラフになった。どうです、はい、チャンピオンです。イエー、酒チャンピオン。どうです、やってよ。まあ、また全然笑ったりしていいぞ。はい。またちょっとだけ擦りに行くんで、はい、よろしくです。ちょっとでおやつたくさん擦ってもらうぜ。イエー、次はローマン2。はい、みんな調子どう。ローマン2です。さあ、いよいよやってまいります。はい、5月2日春の超ライブ祭り、はい、ZEP というでっかい箱でね、大暴れする祭りがそろそろやってきますよという動画ですね。これはそうです。ちゃんとチケット買ってくれましたか。まだ若干あるってことでしょ、このこういうのを撮るってことは。まあ、これがアップされる頃にはちょっとどうかわからんけどね。いや、大丈夫でしょう、大きな部ですから。ぜひぜひ皆さん来てください。その5月2日春の超ライブ祭りに、僕らロマンクルーシングルを先行発売することになりました。タイトルは3に濁点でザン。さあ、もう一曲マジックナンバーという曲も入ってますが、こちら会場、あとネットショップでね、バイルレコーズのネットで買えるんですけど、まあだから5月2日の超ライブの会場が世界で一番早く手に入る場所ということになります。おい、はい、もちろんライブでもやります。皆さんぜひ楽しみにしとってください。ライブも気合入ってるね。気合入ってます。気合入ってるよね。気合入ってる。それでファイナルアンサーでいいですか。いやー、ぶっかましてやりますよ。お、じゃあ準備できてるか聞いてみる。聞いてみましょう。Are you ready? 違うの、いけたね、絶対いけた。大丈夫。いや、大丈夫。じゃあ、とりあえず、はい、ね、僕たちこの3人の新体制で、新しい曲をガンガン作って、はい、この頼れる DJ を後ろに打ちかますライブをね、打ち上がるライブを、かましますんで、祭りっていうことで楽しみに来てください。はい、はい、それでは、じゃあ次はドクター K、 クレさん、よろしくお願いします。というメンツでお送りします、春の超ライブ祭り。最後はクレバと、そしてオープニングは DJ908 クマイゴロでバックトゥーバックでいろんな曲回しますから、それも含めて楽しんでくれたらいいと思います。それから当日来ても入れるはずだから、ゴールデンウィーク楽しみたい人はぜひ遊びに来てください。僕らもう気合入ってるんで、これからもうずっとタンクトップと半袖でずっと行きたいと思います。で、ずっと待ってます、来るの。会場で会いましょう。